ました、この男、チームグリーン、渡辺和真選手でございます。さあ、意気込みを一言お聞かせください。いや、しっかりスパイクを入れてきたんで、はい、しっかり得点稼ぎます。OK! もう点取りができたらね。じゃあ何番だから言います？5番。5から5番だから行きます。それでは緑チームの1周目、渡辺和真選手の挑戦です。5番までの挑戦。2人で来たら、残念、クリトムが笑ってる。ジャンプ、どうした、どうしたか。ちょっと外から意識しすぎました。外からね、意識しすぎた。まあ、もう一回あるか、もう一回あるか。バックも変える。ちょっと待ってね、決めればならない。クリトムが10で出るんで、はい、10いきます。OK! じゃあ、10番なので挑戦。10も結構数落ちてるよな。外巻きか、上から落とすか。それでは、2本目です。やー、残念。いやー、惜しかった。でも挑戦して、もうちょっとでしたね。もう少し上から行きたかったんですけど。いやー、でも、もう一回あるんだよ、はいね。さあ、そして現在 J3 リーグ得点ランキングトップ独走中、背番号19番の小松蓮選手の登場でございます。俺、蓮が前に蹴るイメージ全くないし、 PK もドキュンって蹴ってるらしい。どう、意気込み。いや、いけますよ。いける。はい、しっかりと耐えてもな。はい、じゃあ何番までいきます？15です。15か、これ決められたらまずい。鈴木選手、何ですか？角度の壁が、あ、ボール位置じゃないでしょ。一緒これ。ルーカス、一瞬違う違う。負けてくらい出てんねん、あの大人気の。じゃあ、小松選手、15番からいきましょう。1回目。2周目、次は2回目、いきます。